こんばんは。ということで、はい、始まりました。森永のおうち一杯。こちらのね、パーカーを着て、今回はおうち一杯を進行していこうということで、あ、音声これでいけんじゃねっていう感じですが、クリアになったでしょうか。こんにちは、こんにちは。ニナラガハニーだ。音声直ったね。あま、お、世界一、あま、ごいさとめちゃどしぶり、バッブリン、食べたハッピー、うとごいぶりライクキャンディ、キャンディ、キャン、ニクニクニコリ、両思い思い、アイティン、アバオラ、イエーサタデイ、サンサンサンデイということで、やっていきまーす。これはお父さんのなんですけど、借りました。パープルなので。ということで、おうち機会やっていきたいと思いまーす。あ、ちなみに、すごいこれあれですね、機材です。ちょっとつってるんですが、まあそれはそれでいいと思います。今今月の30日、1月30日に1期の方じゃなくて、私たちは3期の単独ライブがあります。3期で単独ライブをするのは初めてのことなんですけども、かわかんない、どっちにあるのかわかんないんですけど、このグッズっていうところから私たちの、チケットを購入することができます。じゃんじゃんじゃん。ぜひね、今回そのいつもおうち機会は YouTube なんですけども、今回ねショールームでやったってことは、そのぜひね皆さんにチケットを手に取っていただきたいなということで、このショールームでね今回やるってことになったので、ぜひね、あのチケットまだ持ってないよっていう方はぜひぜひゲットして、3期ライブ来てくださると嬉しいです。お願いします。かわいい、ありがとうございます。今日団子にしてみました。ということで早速おチキがやっていきたいと思います。ちさん、かわいい、かわいい、ありがとうございます。おちんさん、ちょっとね、あの最近ろれつが回っていないんですが、本当にありがとうございます。ということでやっていきます。すみさん、ありがとうございます。みなみなこんにちは。野生の森永が飛び出してきたら仲間になってくれるか、めっちゃ気になる。わらって、もう矢を目指して冒険する仲間みたいなもんかな。チキ届くの楽しみにしてるね。もちろんもう仲間でございます。あれですね、もうみんなポケモンボールちゃんと今日持ってきたっていうことなんですけども、よろしくお願いします。すみさん、小判、すみさんの小判、ありがとうございます。今から取っていきたいと思います。大丈夫でしょうか。減る気持ち、まあなんかこのポーズから見るに森永は格闘タイプっぽいですね。ポケモンボールでいいの、ちょっとプレミアムボールがいいなって思いますかね。特別のサマー、夏のドラマ、風、汗、海、すぐに、ともに、目の前さ、マスターボールなぎら、プレミアムボールにしてください。プレミアムボールは何だっけ、モンスターボール10個買うとついてくるんだっけ、なんかそういう感じ。プレミアムなボールなんで、ぜひプレミアムボールでお願いします。あとヒールボールとかね、嬉しいよね。知ってますか皆さん、ヒールボールって、あのポケモンってこう戦うじゃないですか。戦ってあのちょっとあの HP が下がるじゃないですか。マスターボール一番いいボール、違う、うん、そうだよ。そうなの、え、あの黒の黄色、黒と黄色、マスターボール絶対捕まえるやつ。あ、それだっけ、うん、
あ、スーパーボール、ハイパーボールが、あ、じゃあマスターボールでお願いしますプレミアム忘れてる。うちあれやりたいんだよ、ダイパリメイクやろうと思ったけど、なんかよろしくないらしくて、ちょっと友達から聞いた感じに。だから私はでもプラチナをねやりたいです。ガムさんハート、ハート、ハート、ガムウンさんのハート、ありがとうございます。ちょっとね、ちょっと待ってくださいね。今日はゆっくり進めていきます。ということで、あ、待ってください。あー、カバーなんでやってます。手捕まえるボール、パパメを細くありがとうだって。ありがとうございました。見せちゃった、いつも見せてないんだけど。はい、ということで、すみさんデコレーションしてお届けしますので楽しみにしてください。パパメよ、パパだよ、一度うとき細くありがとうだって。ということで、次ジークフリートさん、ありがとうございます。こんばんめよ。何やら謎落ち機械がショールームであるということで早速買ってきみました。ちなみにメウパーカーはブラックとパープルを買いましたが、今は腕のギプスが邪魔でしばらく切れません。3期ライブはどうしようかと考えております。ポーズはお任せで。ちなみに今日はまだ仕事中なのでアーカイブで確認します。このショールームがアーカイブになるかどうかはちょっとまだわかんないんだけど、なんかでもあのスタッフさんがすごいなんとかしてくれるかもしれないって言ってたので、なんとかしてくれますようにってみんなでお願いしましょう。お願いします。まあなんとかしてくれるといいなと思っております。お願いします。それでは撮っていきたいと思います。ちょっと待って、何がいいかな。ここにあるからさ、あ、ギリ見えてる。まあ、紫を着てることに意味があるんじゃないですかね。ありがとう。来週のライブ楽しみしてるね。もう来週だね。本当にドキドキしています。トゥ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 、みんなと新しいことさえ明日の3人は川が出たし、なんとかしてくれますように。あゆさん、服、服、あゆさんの服、ありがとうございます。ということで、ジークリットさん、ドゥン、デコレーションしっかりしますし、このハッてしてるのが早く治りますようにっていう、覇気を込めているので、なんか早く治ってください。腕、ありがとうございます。お次行きたいと思います。木の目さん、ありがとうございます。こんばんは。今回はパーカーでチェキ買いということなので、デザインされたプリントが見えるように査定してください。よろしくお願いします。
かしこまりました。三三三期のライブとても楽しみです。作業用 BGM に定着したケプラを控えめに2期の曲をたくさん聴いて気分を上げていきます。ブンブンブンラクスーパーソニックワダダワダダ。ちょっとじゃあワダダワダダしたいけど映るようにしたい。ちょじゃあこれがワダダしてるようにしますね。ケープゴイワタタタおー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 ヘイおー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 のえゲロワタタタ。いいよねケープラ、うちもケープラ大好き。なんかねケプラのグループカラーがあるんですけど紫なのグループカラー。こんな奇跡ある？超嬉しい、うちじゃんって思って。なんかスーパーソニーいいよねマジでいい曲。手記上手お腹鳴った？お腹空いてるみたいです。なんだって？なんだって？イエイ！あ、見て。いい感じにあの私の分身がわだだできています。ちょっと離れてるけどわだだだ。なんだってそうパープルなの、だからもう嬉しい。あり、なんかパープルでよかったってすごい思いました。パーカー着ていきますできてきね、なんでだろうね、最近回らないんですよね。着てきてください。ぎゅっともっとちょっと青い髪が生えるのとチーコちゃんラブな時が痩せを感じるのでピンクにしました。素晴らしい選択だと思います。なんかさその地のカラーがさ好きに選べるじゃないですか、かなりのね。だからなんかすごいすごいなって思いました。なんか同じものを買ってもこうかぶんないというかすごいなって思いました。ぜひピンク、木の実さんありがとうございます、いっぱい来てください。うちもちーこちゃんのやつはピンクで持ってます。うつ伏せツイートのせいかしら。3期本気の3期ちゃん、皆さん3期ライブ来てください。ぜひあのカートの方からチケット購入できるのでよろしくお願いいたします。それではお次行きたいと思います。あきのみさんありがとうございました、イエイ。ということで、あれ見せたよね、うち見せたよね。はい、ということでお次伊沢さんありがとうございます。井上の美女が大好きです。テレビ電話特定会などでは最高ですね。21日が誕生日だったのでメッセージといただけると幸せです。パーカー買いました。ハッピーバースデー伊沢さん、ハッピーバースデー伊沢さん、ハッピーバースデー伊沢さん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。すごい、年明けて21日がだったってもう数日前ですね。本当におめでとうございます。ということでなんかおめでたいポーズにします。ではありがとうございます。ケンさんありがとう、ありがとう、こちらこそありがとうございます。伊沢さんいる、おめでとう、あすごい、おめでとうございます。365日分の1ですから大事にしてください、その日を。まあその1週間前後はもう祭りでいいんだよね。
いつもさ裏にメッセージをね書いているんですけど、ちょっとあのやっぱね大変なんで、あのこう蛍光灯に当てながらこうやって読んでくれると嬉しいなと思いますね。こう普通にこうやってと読めないんですけど、こうやってやると読めるんでよろしくお願いします。ということで、なんかお誕生日がおめでたいなってなりそうなイラストとかメッセージを裏に書いてお渡しするので楽しみにしててください。自分への誕生日プレゼントでケプラーの CD を買いました。あなたも見事なケプリアンでございます。いやね、みんなケプラーいいよ本当に。ウォーウォーウォーヘイ、あの本当にあの K-POP の CD は盛りだくさんで楽しいですから。写真集ついてるし、トレカついてるし、すごいみんななんか K-POP いいよ。감사합니다。나도감사합니다。잘앞으로도잘부탁드립니다。あのこれからもよろしくお願いいたしますという意味でございます。감사합니다。ということで、伊佐さんありがとうございました。감사합니다。고맙습니다。ありがとうございますって意味です。コマスミーダーも。え、すごいさ、めっちゃあの韓国語プチ情報知識やっていいっすか。あのカムサンニダーっていうのはよく聞く韓国語のね、ありがとうございますって言葉だと思うんですけど、カムサンニダーを直訳すると感謝いたしますってことなんですね。カムサハダっていう感謝するっていうその動詞がね、韓国には存在するので、カムサハムニダーは感謝いたしますっていう感じで、すごい丁寧な言葉なんですけども、あのコマスムニダー、あのこっちは普通にありがとうございますみたいな感じの意味となっているので、皆さんカムサハムニダーを使うときは、あ、感謝いたしておりますみたいな感じでこの中で思っとくといいと思います。はい、ということで続きをやっていきたいと思います。ガムくん、あ、いらっしゃる。お勉強になりますか。よかったです。ありがとうございます。ガムくん、レムさん、こんばんは。一応国なのですか。二の目パーカーですよね。まさかチーコちゃんのパーカー。リクエストは野生の森永さんもフェアリータイプだと思うので、甘えるな感じの一枚と、もう一枚仲間になりたそうにこちらを見ている野生の森永さんでお願いします。うちこれ言ったの、マネージャーさんにチーコちゃんのパーカー着てもいいですかって言ったら、ちょっと一応自分のってことになってるから自分のでお願いします今回はって言われました。見透かされていましたね。ということで、2枚ねやっていきましょう。フェアリータイプということで、なんとここに私はね、チャジャーン、チューリップがあります。でもね、これ実はピアスなんですけど、ピアスなんですけどフェアリーということで妖精タイプってことだもんね。こちら持ってみたいと思います。では前髪整えて、レッツゴー。ああ、そう、しっかり見えないとね。イエー、韓国の方はめっちゃおじぎするよ、こうやってね、90度。そしてもう一枚は、メカワになりたそうにこちらを見ている。これはあれですよね、ドラクエですよね、元ネタは。違うっけ、仲間になりたそうには、オッケー。じゃあ仲間のやつに見ます。でかいピアスです。カムさん、ハート100個ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。
チキチキガムウサムダウエイチュキ、ありがとうございます。こんばん、こんばんは。ガムさん、あ、バラバラせ、なんだっけ、愛を込めて花束を。ガムさん、ありがとうございます。ということで、あ、いていて、書いていきたいと思います。こんばんは皆さん。ちょっと待ってくださいね。おのおの、皆さんこんばんは。ちょっと待ってくださいね。なれるかな。よいしょ。ハノブみたいな髪ね。開けるんかあんたは、そういうことを言って、おい。ということで、ガムさん、お花を持ってね、甘えるというか、わかりますか、あの、このお花をあげるから美味しいご飯ちょうだいって言っている感じと、仲間になりたそうに見ている森永でございます。こちらにね、デコレーションして、裏面にはメッセージを書いて、メッセージを書いてお送りするので、こうやってね、頑張って蛍光灯に当てながら読んでいただけると嬉しいなと思います。ということで、ありがとうございます。こちらこそ、ガムさん、ありがとうございます。団子でやっそう、信じてるから。お次、ニーナのゆかりちゃん、ゆかりちゃん見てますか。ニーナタン元気になったよ。これはお揃いのパーカーかな。私はニーナタンパーカー白にした。会場できるの楽しみ。なんと私は今回紫でございました。ゆかりちゃん元気になってよかったなってすごい私思います。ぜひね、あの、あ、30日会場で、ぜひよかったら30日来れるかな、わかんない。でも本当に大事にしてください。ティース、ティースって大事で、ティースだよね、ティースです、歯は多分大事ですから、本当に。でもなんかすごい大、本当に体を大事にしてくださいあの、メッセージで伝えたいと思います。それでは書いていきたいと思います。ではいきます。ゆかりちゃん、書いていきます。俺だ俺だ。白もね、持ってる。白にするか迷ったんだよね。黒はさ、チキであんまり映んないから。We sing this song for you, baby. Hey. Hey, just go meet me. Hey.
感じ合ってるかな、合ってるはず。はい、ということで、ゆうかりちゃん、停電、こんな感じでチェキをね取りましたので、私もこれお父さんのなんですけどもね、私は白と黒を持っています。もしお揃いにしたいよって方いらっしゃったら、ぜひ白と黒着てみてください。うちのお父さんとお揃いでもいいかもって思った方は、ぜひあの同じ森永なんで、よかったら先にしてみてください。はい、ということで、ひかりちゃんありがとうございます。本当に無事に治ったのか、治ったのかな、無事に退院できてよかったです。おめでとうございます。ということで、お次行きたいと思います。ほうこちさん、ありがとうございます。こんばんは。なぜか久々にチェキ会に参加する気分、あげです。久しぶりだっけ。まだおみくじ引いてないので、おみくじ的な感じでお願いします。ちなみにポーズはギャルっぽくにて OK。 じゃあ何しよっかな。紫が大吉で、ピンクが中吉で、黄色が小吉にしよう。小吉です。お父さんに持ってもらいます。もめです。大吉、中吉、小吉書きます。混ぜてください。どれにしようかな、どれにしようかな、これにしよう。ピン、何だっけこれ、小吉です。ということでね、あの裏に書いておきますんで、結果。はい、ということでね、小吉です、ソソチーさん。でもあのチェキの写真はもう大吉レベルで、ハッピーネス可愛いお届けしますので、楽しみにしてください。決めないでガビーン。でもこのみくじにはね、罠があります。そう、今日がないんです。森永を見てるということは、あなたに今日が訪れることは、ちょっとだけ今日が訪れることはないって言いそう、言い方おかしいですね。あの今日ってあの罰の方ですね、あれがねないですよってことです。今日入れないしさ、イエース、上がるしかないってこと、そういうこと、そういうことです。上がるにはやっぱり森永のハッピネスをたくさん受け取るのが大事ということでございますので、なんと小吉でしたが、大吉級な森永をお届けしたいと思いますので、楽しみにしてください。 What time is it now?
おー、アイスティーアイスティーということで、お次がねちょっと早いんですけど最後になります。アートジュン君ありがとうございます。楽しみにしてます。楽しみにしてください。この親指を見てください。わかりますよね、この頑張るよって具合任せてください。じゃね、ジヌ君お次ありがとうございます。こんにちは、ライトグリーンのハウキンスのトレーナーのクールなメガネ女子、あーあれだ、あのメガネ女子どうですかってやつですね、あの緑のやつだ、あれ最近買ったんですよね、通販で。トレーナーのクールなメガネ女子に惚れ直しつつ3期のライブ楽しみにしていますということで、ありがとうございます。ちょっと今コンタクトつけてるんでね、メガネはつけないですが、メガネポーズとかねしていきたいと思います。ちょっと待って、ね、前髪直す。あれはね、中国の通販で買ったトレーナーです。お気に入りですね、私も着やすくて、ちょっとね、お花を持ったりもしていきたいと思います。これピアスなんでね、2個あるんですよね。よし、フィルムチェンジ中です。で眠いんじゃなくて、あのドライアイなんです。今すいません。あとでちょっとメガネをねどこにあるでしょうかっていう感じで探したいと思います。ガムさんかわいい、かわいい、ありがとうございます。メガネのケプラー最高やった。メガネしてたの、いつだ。あれですかね、スーツ着てる時はあったよね。今なんかもうさ、スーツをさストローって言おうとしちゃった時点でさ、もうなんか大丈夫そうって感じですけども、大丈夫でございます。ということでアピールしていきたいと思います。こちらのパーカー、ラストどうしようかな、ポーズ。ということでね、チケット買いていきます。本当にもう今日言い間違いが大変多くてすいません。ちょっとこれ暗い可能性が出てきたやつはわかんないけどね。よいしょ、トゥルルトゥルルトゥルルルルルル。ハートしたー、おー、びっくりした。ということで、パパメンさんは仕事が終わり、リビングに戻っていきますということで、皆さん、一回パパメンさんにありがとうって言ってください。せーの、ありがとう。パパさんありがとうございました。ありがとうございました。パパさん大悪だって。ちょうど
でもなんか暗いかな。お父さん、本日はありがとう、ありがとう、めちゃくちゃありがとうございます。ちょっと暗いかもしれないという2枚がこちらです。取り直したいと思います。お父さんすみません、お父さん来ました。そういうことはあるんですよね。あ、そっちが明るくなっちゃったってこと？そういうことじゃなくて顔暗いなと思ったんだよね。ここ映なかったけどいいの？ただこっち寄るっす。ちょっとお父さん急にすいませんでした。パパさんリターンズって書いてある、みんなパパアリさんありがとうって書いてくれてるのにごめんなさいね、呼び戻してしまって。もう大丈夫です。あ、大丈夫でしょ、これ大丈夫そうな気がする。なんかね、あるんですよ、なんかチェキ出てきた時に、あ、これなんかシャッターのスピードとなんかこう中でカシャってなるあれがうまくその連動しない時とかがあって、たまに暗くなっちゃったりとかするんですよね、チェキね。チェキ難しいね。あ、いけそうじゃないということで、本当にパパさんありがとうございました。ありがとうございました。ララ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 千鶴くん今お仕事中かな。なんかさ、やっぱショールームだとさ、ショールーム自体にアーカイブ残すのすごい難しい、難しいというか残んないじゃないですか。だから今回買うのどうしようとか、あ、ちょっと買うのやめとこうかなと思った方たくさんいらっしゃると思うんですけど、あのマネージャーさんがね、なんとかするって言ってくれたし、私あのきっとね見れないけど買ったよって方もいらっしゃると思うので、なんかね、なんとかなってほしいなって思います。すごくジヌ君は今お仕事を頑張っているんだな、きっと。でもすごく寒いから気をつけてくださいってミスをみんなに思うんですね。私はやっぱ寒いっていうだけで気持ちが下がるからね、そういうことじゃないですか、正直問題。だから働きすぎないで家でポカポカ寝ることもなんか大事にしてほしいなって思いますね。たたずむ？なんかかわいい？かわいい？ありがとうございます。お父さんこますんにだ、こますんにだということでね、ジヌくん今見えてないだろうけどもラブを送りますので、チェキね、ちょっとまだサインとか書いてないところ多いですけど、こちらね全部しっかりと書いてお届けいたしますので、楽しみにしていただけたらなと思います。最後のということで、森永おチェキ会終了です。いやーい、待って、なんかギャルピースっぽくって書いてたのに全然ギャルピースしなかった、そんなことがちょっとあるかもしれない気がするんだけど、ちょっとまあそれはそれですいませんでした。そのかますみだ、かますみだ、すごはしゃすみだ、これお疲れ様ですって意味ですね。お父さんスマホついてっちゃったな。はい、ということでガム君お疲れ、お疲れ、ありがとうございます。ということでね、あのこちらのねパーカーぜひご購入をねしていただきたいなって、まだゲットしてないっていう方していただきたいなと思いますし、なんと今回のなんかパーカーの売り上げランキングみたいなので森永が6位にランクインしてたということで、なんかまさか私あのランクイン
できるなんてすごい思ってなくて、なんかびっくり本当に。なんかすごい私はなんかそのあまりランキングとかにすごくこだわってるっていうよりは、なんかみんなが手に取ってくれてすごい嬉しいなみたいな、そういう感覚でやってたんですね。私なんか個人のグッズ、アパレル系服のなんか自分推しですってこう分かるようなのをこう作ってほしいみたいな、たくさん要望いただいて、私もあできるっていいなと思ってたチャンスで、なんかすごいありがたいなって、すごいそうやって手に取ってくださったことがたくさんいらっしゃった。もしかしあとは何色持ってるって言ってくださった方もいて、その一人で何2色と買ってくださる方とかもいて、あすごいなんか本当にみんな嬉しいなって思いました。だからなんかすごい、そのもしよかったら手に取っていただけると嬉しいなって思います。ひとみさん、愛を込めて花束を、ありがとうございます。さらへよ、なとさらへよ、はなさん、服はなじさん、もう服、ありがとうございます。パーカーはおいくらでしたっけ、4500円とかじゃなかったでしたっけ。ちら2年目のおすすめは何色、私は白黒ですね、基本白黒をよく着る人間なので白黒をおすすめしたいんですけど、現場で着てきたいよって方がいらっしゃったら紫とかいいんじゃないかなって思います。税別4500円、税込み4950円です。ありがとうございます。ちょっと本当にごめん、コンタクトを取りたい。冬はねドライアイの天敵なんですよ。ということでぜひね、ちょっと皆さんにぜひぜひお手に入れていただきたいものたくさんありすぎてね、ちょっとねなんかもう、あなたさテレビショッピングの人ってすごい思われてしまうかもしれないんですけど、よかったらこのパーカーも手に取ってくださると嬉しいですし、チケットもねゲットしてくださると嬉しいです。ドライアイつらいのよ、ほんとにパサパサでやばいんですけど、よかったらいろいろとよろしくお願いします。あとね、なんだろう、3期ライブの告知動画、3期本気の3期ちゃんっていうのをよく言ってるんですけど、みんなをもう洗脳にかけてしまおうという気力であるので、ぜひ皆さんたくさんね動画とかリツイートしてもろて、もう世の中の人間たちがもう3期本気のサンキちゃんを口ずさまないではいられないってくらいにねしたいので、ぜひ皆さんリツイートとかもしてくれると嬉しいです。第2弾もお楽しみに。第2弾はもうデザイン提出しました。ニナタンゆくりちゃんはもう終わったんだけど、なんかマネージャーさんがこの映像を頑張って YouTube に載せれるように頑張るって言ってた、ゆくりちゃん、だから書いたんだけど、ちょっと待ってて、上がる、 YouTube に上がると信じて書いてるから、こうやって楽しみにしててください。ゆかりちゃんテレビショッピング既視感、みんないろんなところでテレビショッピング見るじゃん、ニキちゃんワンダーランドのさ MV とかもさ、あとなんか言おうと思ったんだよね、忘れちゃった。ってことで皆さん、この後はテレビ電話特典会があります、こういう21時からかな、なのでよかったらぜひ皆さんそちらの方ご参加お待ちしております。この服のままお待ちしております。ということで皆さん、ちょっと大変ですけどショールーム終わります。見てくれてありがとうございました。またね、そうなんだ、わかった、泣きピエン、お姉ちゃんさん本当にアーカイブ上げてください、よろしくお願いします。この準備です、強く生きる、ありがとうございます。ケプラーのテレビの特典会の話はいつしてくれますか。それはねちょっとね1ヶ月後ぐらいになると思いますので、ぜひねお待ちいただけると嬉しいです。ちょっといろいろ事情があるんですよこれは。ということで皆さんまた
お会いしましょう。バイバイ。